はい、どうも、しのちゃんです。とあるね、イマジナリーフェストやっていきたいと思いますってことで、まあね、昨日まあガチャ動画出して、まあ、60連かな、60連ちょっとやって、確か星さんがたったの3個しか出なかった。うん。ただその3個はね、全部フェスゲンでしたね。初めての今フェスで。うん。で、その後もね、クリアしてなかったミッションとかクエストとかいろいろクリアして、まあ、そこそこガチャしたのかな。あ、プラス80連くらいまではね、ガチャできてますが、で、溜まったらね、ガチャする、溜まったらガチャするっていうのをやってたんですが、まあ、一応ね、この、液体化人影みたいな、なんていうのこれ、計作、まあ、とりあえずこの右上のね、キャラクターが出ました。新キャラね。まあ、結構引きいいんじゃないかなっていう感じですね。うん。今日はもう、せっかくだからさ、うん、これやっぱね、雷神モードの三坂美琴欲しいじゃないですか。まあ、確率もね、悪くないと思うんで、これね、一応、ここじゃないか。10連の確定枠の方ですね。こっちですね。ね、まあ、バトルキャラ 100% で、まあ、一応ね、新キャラの確率が結構高め。うん。悪くないよね。他のやつよりだいたい5倍くらい、5倍近く高くなってる。で、まあ、一応、まあ、三坂美琴がね、そこで引っこ抜けるとこもなかなか難しいですけどね。まあ、ちょっとさっきね、ゲーム戦争で爆死したんで、こっちでね、テンション上げていきましょうってことで。さあ、優勝ガチャ、いきます。もちろん、雷神三坂美琴。頼むぜ。雷神三坂美琴、お願いします。来い、雷神。二体引き来い。二体引きカモン。うん、確定枠だけ。あれ、これ、ヒゲがついてないからフェスゲン確定じゃないのか。外した感あるな。昨日フェスゲン出た時は昇格か、この虹色のゲコタがヒゲがついてたんで。これは確定枠外したパターンだな。頼む、お願いします。ああ。なるほど。ちょうど今ね、ちょうど今、とあるの、アクセラレーター、見てるので分かります。ちょうど今、とあるのアクセラレーター見てるので、ちょうどこいつ出てきましたね。なんとかレンジャー。なんか、アクセラレーターに、電撃ビリビリされてましたけど。いや、爆死でしたね。うん。爆死。いや、まあ、そんなもんだよね。まあ、アシストの方はね、やらないっす。まあ、すでに、昨日のガチャ動画でね、この神崎香織でしたっけを、2体引きできてるんで、うん。このアシストの方はやらないですけどね。まあ、あとはまあ期間内に溜まったら、この100、これをね、全部分回していこうかなと。まあ、1日1回100円のやつも節減ならやろうかなって感じですかね。ただ難しいよね。難しいなって思うのが、どうなんだろう。まだね、やり始めて間もないんで、
いまいちね、ちょっとガチャのシステムが完全に把握してないですけど、こういうなんていうの、季節限定キャラっていうのかな、あ、いなくなっちゃった。まあ、昨日までなんか、クリスマス、ちょっと忘れちゃいましたけど、ハロウィンか。まあ、ハロウィンだか、クリスマスだか、なんか復刻ガチャ来てたんですけど、復刻ガチャが来てたんですけど、終わっちゃったか。うん。復刻ガチャでさ、どれだろうな。これ。ハロウィンだ。うん。ハロウィンの限定復刻ガチャ来てて、これね、やったんですけど、やったっていうか、スルーしてたんですけど、最後だけ1日1回100円だけやっとこうと思って、最後の1日だけやったんですけど、まあもちろん出なかったですけどね。まあ尺眼のシャナがね、1日1回のあ、1日1回のチケットガチャで出たんでね。まあ、こういうさ、季節限定キャラっていうか、こういう限定キャラは、なかなかさ、引く機会がないよね。フェスのために、ゲコタ席を貯蓄するとしたら、そういう期間限定ガチャをやるタイミングがないなっていうところですね。だから1日1回100円のやつだけやるとかね。もしくは確定だけやるとか。あ、なるほどね。フェス限は確定をスルーして、貯めてた無償席でガチャする。で、季節限定キャラだけは、確定の優勝ガチャだけやってって感じでやるのが一番コスパがいいか。うん。最近ね、そういうのをね、すんげえ考えるようになって。まあ昔はどのゲームもね、ハイ課金でしたが、どのゲームっていうかまあ、ゲームによりますけど、うん。まあ月30万以上は当たり前くらいの課金してたんですけど、ゲームでね。まあ今はもう本当に数万円とかいうレベルまで抑えられてるんで、結構ね、そういうガチャルールを考えるのがね、うん、結構楽しいんで。まあちょっとね、とあるシリーズはまだ、自分自身始めてまだ間もないんで、ガチャがどういう感じで、どういう周期で、どういう感じで来るのか、ちょっとまだ把握してないんでね。ちょっとだんだん把握してきましたけど、うん。そろそろね、ちょっととあるシリーズもちゃんとガチャのね、ルールをちゃんと決め込んで、やっていきたいなと思います。まあ、今回はね、出なかったですけど、まあ一日一回、まだね、クエストも全然クリアしてないんで、クエストクリアしつつね、無償席はこう全部使っていこうかなと思います。あとね、知らなかったんですけど、一応、とあるシリーズもあれですね、とあるイフも天井システムあるんですね。150連で、天井ってことですね。150連ってことは、3000ゲコタ席で10連でしょ ?4 万5000か。まあ、現金換算したら4万5000円で天井が、ロマサガーレスと同じ天井ですね。なるほど。まあ、ロマサガーレスと一緒で天井を低くしてある感じか。まあ、でもロマサガーレスはさ、結構システム的にはね、ガチャはクソですけど、システム的には結構好きで、うん。別に一突して、一突とかあんまりないんで、うん。ロマサガーレスは突がないんで、一体引いたらおしまいなんでね、うん。そこら辺が優しいけど、こっちのね、とあるシリーズに関しては、結局、突がえぐいんで、えぐいよね、トツ。ちょっと、計何枚では、カントツか忘れちゃいましたけど、まあ、1トツはね、星4にするのは、1体被ればいけると思うんですけど、星6にするためには、どれくらいのちょっと被りが必要なのか、ちょっと忘れちゃいましたけど、次が130枚になってるんで、1体引いただけだったら、星5にはならないですね。確か被ったら、100枚結晶もらえるはずなんで、100枚っていうか100個か。うん、ほらほら、100個だから、2体被ったら、5回になるじゃないですか。で、感じだと、次、星5から星6に昇格させるためには、どうなんだろう、170枚とかになるのかな。130だったから170とかにすれば、次も2体被れば、完凸できるって感じでいいっていう優しいっていうかまあ、それがね、次のかけらが170じゃなくて200とかだったら、
中途半端になっちゃうからね、決勝がね。多分その法則だと170じゃないかな。ってなると、素体プラス、計、素体プラスプラス4、5体か。素体プラス5体って感じかな。計6体引かなきゃいけない感じかな。多分予測だけどね。うん。まあ、多分合ってんじゃないかな。うん。まあ、そんな感じで、うん。まあ、とあるシリーズもね、まあ、一応体力回復したらやるっていう感じで、まあ、ちょこちょこやってるんで、だいぶね、だいぶ仕上がってきました。まあどうだろう、わかんない。今このゲーム、グレードとか、なんつうの、ランクと、てか、レベルのマックスがどれ、何なのかよくわかんないですけど、まあ一日限られてるんでね、やれるのがね、まだ初めて、2ヶ月ちょっとしか経ってないんで。うん。うん、まあいい。まあいいよ。この一番、フェスゲーの中で一番かっこいいなって思ってた、このオティヌスが弾けた時点で、まあ結構嬉しいんで。うん。ああ、でも雷神の三坂美琴もいいよね。まあ雷神と三坂美琴、両方取れたら最高だけどね。いや、雷神モードの三坂美琴かっけえよな。マジでかっこいい。まあ、まだね、アニメは見てないんでちょっとわかんないですけど。うん。まあいいや、そんな感じで、どうもありがとうございました。